飛鳥さん、愛子さん、 T 代表こんばんは。坂本龍馬はなぜ暗殺されたのでしょうか。暗殺に至った背景を可能な範囲で教えていただけると嬉しいです。なるほど、ということですね。ちょっと先ほどの収録とちょっと若干かぶるかもしれませんけどね、あの最後のあれはまあすごい秘密でしたけどね。あ、ちょっとだけちょっと公開しましょうかね、はい、関わってるからね。実は坂本龍馬というのはですね、あの天海の末裔なんですよ、うん、まずこれが一つね、うん、まあ、これはまあそこそこ知られてはいるんですが、ただこの坂本龍馬の役目っていうのは、実は明治維新の中で実は日本をソフトランディングさせる、うん、はい、で実は、龍馬はあの景気とそれと改修、まあの中でね、もう話ができてて、で、龍馬暗殺しちゃったもんだから、はい、まあ、ぶっちゃけた話するとストーリーが変わってきたんだよ。まあ龍馬っていうのはそういう意味で言うと、まあ、非常に大きな役割があったと。ただ世界規模で見た場合はフリーメイソンと関係ないんですけど、はい、ロスチャイルドと関係してたと、はい、徳川家康がすり替えられた話は本当だと思われますか。当然でしょう。当然短いですね。そんなことは当たり前ですよ。だってあの日光東照宮に行くとね、あの家康が使っていた籠ってのがあって、銃弾で上から斜め上から貫通してるんですよ。上もうこれで死んでます、はい、撃ち殺したのは、うん、真田です、うん、夏の陣じゃありません、冬の陣です。真田幸村がダーッとね、うん、茶臼山、あ、もう要は本陣目開けてって、うんうん、あれが偽物なんです。その前に冬の陣の時に真田の長鉄砲、これね、はい、当時百数十メートル飛びやすいんだ、あれで撃ち殺されてます。で逃げて堺の近くで絶命するんだよ。ノストラダムスの予言にシーレムという名が出てきますが、このシーレムの名を解き明かしたものこそ将来出てくるであろう二人の預言者のうちの一人なのでしょうか。うわシーレムというな、まあ、あえて答えということは言いませんが、実はこれと非常に近いものがヨーロッパにあるんですね、うん、加速器、世界最大のね、それの四文字のスペルを読むとシーレムと読めないことはない。もしくはシーレン、シーレン、もちろんシーレムか、レム、ね、シーレンかもしれないけどね、読み方次第ですよ、うん、それはブラックホールを作ることができると言われている装置が、この読み方で読めないことはないんです。単刀直入ですが、木星や土星内には人類のような知的生命体や文明はあるのでしょうか。木星、アルザルという地球内天体、アルツァレトとも言いますけどね、寿命は1000年、プラズマで覆われた世界、うん、シャングリラと同じで、そこから外れて太陽光線の時間に受けると寿命が一変縮んでいく。だけれども人口がどんどんと増えてすごい数になって太陽系内に今ほとんどの惑星衛星には彼らの前哨基地があります。月当然あります、はい、特に月の内部相当です。で彼らが全部一斉に戻ってくる時代が来るんですが、太陽系内に人類が住んでるという意味で言えばまさしくそうです。だから木星、はい、土星にもいます。飛鳥村にある石舞台の坂船石でよろしいでしょうか、はい、飛鳥村にある石舞台の坂船石、猿石などのさまざまな遺跡は何が目的で作り上げたのでしょうか。坂船石って基本で三つ股なんです。おで、ここにポコポコってへこみがあるね。これ命の木の構造と同じなんです。
うん、だから逆船師は命の木の知識を持っている連中が使ったもの。飛鳥先生は三国軍事同盟、三国軍事同盟に関してナチスとはぐれヤタガラスとの関係を暴露されていましたが、イタリアに関してもはぐれヤタガラスの仕掛けがあるのでしょうか。イタリアもしくはバチカンにもペンタゴン構造体があったりしてということですね。ヒトラーを生み出したのは日本です。作り出したのがはぐれヤタガラスです。イタリアはどうなのか。実はイタリアに関する限りは、まあ、はっきり言っときますと、まあ、イタリアといえば国は違うがバチカン市国ってのありますよね。このヒトラーが後の獣の世界を制覇するアシュケナジー系の獣の雛形とするならば、必ずそこにはバチカンがついてくる。そこに日本がどうなるか。